マニメーションチャンネルマニマニ TV。 リリートライアングル。では、あっ、大帝院響き、ライバルムーブはどうしたというの。敵対しつつもお互いを認め尊敬し合う、そういう関係を目指していたはず。ライバルたりえる器とは、例えばあの実相寺ミトラという傑物、ライバルかつ側近といった佇まい、絵になる。尊大な態度も良い、へつらわない姿勢が道に入っている。それを良しとする獅子王クゼ子の器も大きく見せていて、しかしあれは私には真似できない。そもそも真似したとてみっともないだけ。なんだろう、私にできるライバル像って。ハンカチ感でキーっての。キー、悔しいですわ。やってくんないかな、絶対似合うぞ。こんな風にぐるぐる悩むのがまずライバルらしからぬ姿勢。背筋を正さなければ、ぶれない軸を持たなければ。うわ、あった。おー、エレガント、一滴もこぼさないなんて高貴王子様。リリートライアングル。あ、そうだ、私はかつて王子様と慕われていたんだ。次期生徒会長ともてはやされて。思い出しなさい、大帝院響き、自信に満ちた王子様スタイルを。怪我がなくてよかった。うわ、ありがとうございます。ごきげんよう皆さん。翌日、栄光を取り戻す。現生徒会長を罷免し、この私が返り咲く。獅子王さんいらっしゃる。はい、はい。見ていなさい、獅子王クゼ子さん。私をいつまでも優しい先輩だと思ってると、とても痛い目に。おや、先輩。いらしてたんですか。顔が見たいと思っていたところです。ああ。嬉しいことを言ってくれるのですね。ですが、今日は一言申し上げに来たのですよ。え？何でしょう。底なしに無垢な瞳、これに敵意を向けるなんて。お茶ばかりも芸がありませんし、テニスでも付き合ってくださいませ。喜んで。では放課後。かろうじてオーラを保てましたね。今日のところはクリア、私の勝ちですよ。この人いつもボロボロだな。チャンネル登録よろしくお願いします。よろしければグッドボタンもお願いしますね。